若い人は割とこういう基本的なことを軽視しがち。会社汚いなと思われたら仕事もらえないかもしれないです、正直。そうですよね。掃除する習慣を管理監督する。こんにちは。このチャンネルでは今の時代に通用する組織づくり、育成術など役に立つ内容を話しています。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。本日もお願いいたします。今日がですね、組織を破壊するチームの特徴というテーマでちょっと森社長にお話をお伺いしたいんですけども、会社で組織やチームが崩壊する方向へ向かっている場合、その兆しですね、どうやって認識してどういった部分に最初に着目して改善するべきかというところをちょっと今回深掘れればと思っています。そうですね、経験上会社がなくなったことはないんですけど、視点とか部門がなくなったことはいっぱいあるので、どう乱れを感じ取るかというと、一つ目はやっぱり美化ですよね。美化、要は綺麗さですよね。拠点の綺麗さ。美化の乱れはチームの乱れとかって言ってますけど、やっぱ汚い。これはオフィスの外、オフィスの中も含めて、例えばそうですね、傘とか、晴れの日に行ったのに、無造作に傘がいっぱい置かれてるとか、これは掃除できてないんですよね。誰も気にしてないみたいな。とか、目につくゴミが落ちてるとか、掃除してるしてないとか、そういうのもひっくるめて、汚かったら一つのアラートですね。そうなんですね。二つ目は、これも一緒ですね。勤怠の乱れはチームの乱れって言ってますけど、遅刻とか、時間ちょっと遅れたみたいなのが多発するとか、多発までいかなくてやっぱ増えてくる。時間にルーズになっていくみたいな。だからいい状態の時は本当に遅刻はいないですし、ギリギリに来る人とかもいなかったですよね。悪い状態の時は結構遅刻者がいたりとか、結構ギリギリに来る人が多いとか、そういったことありますよね。3つ目は挨拶の乱れですかね。挨拶の乱れはチームの乱れって言ってますけど、やっぱりなんか挨拶に元気がないとか、覇気がないとか、顔合わせないとか、しないとかも含めて、これもやっぱりなんつうんですかね、要約すると他人どうでもいい、周りどうでもいいみたいな意識の表れというか、そういうことなので、基本中の基本ですけど、やっぱこの3つは見てますし、今まで過去悪くなったところを聞くと、いずれか当てはまったり、もしくは全部当てはまったり、他も全部当てはまりますけど、連動するみたいな感じなの。ここは結構その通りだなと思うんですよ。具体的にその3つをどういうふうに改善していきましたか？汚いものに関しては、美化の乱れはやっぱり綺麗にさせますよね。これもう当然捨てることから始まって、とりあえずいらないもの全部捨てろと。掃除、掃除する習慣を管理監督する。勤怠に関しては遅刻撲滅キャンペーンとか、遅刻がいかにダメかみたいなところとか、時間の大切さをやっぱ解いて、基本的には5分前行動を心がけましょうみたいなことで、啓蒙活動ですよね。ただこれね、大体原因は管理者か、影響力ある人、割とその役職者とか、在籍年数が長い人とか、仕事できる人とか、こういう人がやっぱり原因なんですよね。そうなんですね。そういう人がやってないから、やっぱそうなる。なるほど。挨拶に関してはもうこれも挨拶運動とかですけど、これも啓蒙するしかないですけど、まずはやっぱり管理者にコミット取らせないとダメですね。だからもう挨拶しないっていうことがノーマルになっちゃってるんで、挨拶はどういうものか、挨拶をなぜするのか、それをちゃんと解いて、まず管理者からしっかりとその正しいうちで決まってる挨拶みたいなのをやるということをひたすら管理していくみたいな。基本こうやってやっていきますよね。なるほど、なるほど。全体的にやっぱりそうなんですけど、傾向としては、若い人は割とこういう基本的なことを軽視しがち。別に汚さとか綺麗さとか仕事の結果には関係ないでしょとか、別に時間遅刻したって、俺実力あるから早く終わるしみたいなとか、挨拶別にしなくたってやることやってますしみたいな、なんかそういうのなりがちなんですけど、これ基本的な動作っていうのは仕事にも必ず影響するんですよね。例えば綺麗にするっていうことは整理整頓なんで、忘れ物をしないとか、探し物にかける時間が短くなるとか、
か、はい、異変に気づくとか、うんうん、こういうことにやっぱすごい役立っていくわけですよ。勤勤怠の乱れも近いですよね。時間の大切さを自分は認識してますしてませんから始まって、はい、意思表示みたいなの始まってルーズになっていくわけですよね。お客様に対しても時間ルーズになっていくかもしれないし、はい、社内のことに関してもルーズになっていくし、うんうん、それがやっぱり一発レッドカードぐらいのこともたまにあるわけですよ。本当にそういう基本的なところは逆にちゃんとできていれば仕事もあってちゃんとできるようになっていくし、長期的に見たらやっぱりそういうのできる人が仕事できるし、仕事できる人は逆にそういうこともできるんで。なるほど、はい、確かにそうですね。そこに直結しますね。あとなんかこう公開に向かっているチームに対して何かこう施策な部分で過去やったことのある効果的だったこと。まあでも本当にこうそうだな、移動させるとか、はい、管理者入れ替えるとか、そういうことはたまにやりますけど、あと対話するしかないですよね。大体だからそう先ほど言いましたけど、一つ目はやっぱり管理者自体が、はい、チーム会社もそうですけど人数がまだ少ない時って、はい、結構管理者の率先垂範って大事だったりするんですよね。それを怠ると、掃除を怠ったら汚くなるし、管理者自体の勤怠がぐちゃぐちゃだったら勤怠みんな乱れるし、管理者がちゃんと挨拶にこだわってなければ挨拶しなくなるし、これなんでやっぱ管理者っていうのはやっぱ一番大事ですよね。ミニマムであれば。はいはい、組織が大きくても結構そうっちゃそうですけどね。やっぱルーティン化させていくことが大事なんですかね。まあそうですね。当たり前のようにやっぱ綺麗であること、勤怠はしっかりしてること、挨拶をしっかりすることみたいなのを習慣化しないといけないですね。あと別の話ですけど、はい、結構うちはやっぱりお客様のアンケートとか、ちゃんと取ってるし、それを指標化してるので、この辺もやっぱ結構現れてきますよね。確かに、ある意味サービス業というか接客業でもあるので、はい、この CS のアンケートの内容を見てくると、はい、例えばクレームの内容とかでもちょっとやっぱ引っかかるものが結構多くなってきたりするんですよ。例えばどういった全ては先ほども言ったように挨拶、掃除、勤怠もそうなんですけど、はい、結局自分さえ良ければいいよねっていうのがすごい出てくると、組織ってもまとまらないし、はい、おかしくなっていくと思うんですけど、お客様のために僕ら喜んでもらいたくてやってる、自分が早く帰りたいとか、めんどくさいことやりたくないとか、こういうのがやっぱりこう蔓延してくると、やっぱお客様は正直なのでそういうクレームがポツポツ出てきたりとか、ありえないような内容が来たりとかあるんですよ。これこう組織状態に結構比例してるんですよ。そうなんですね。なのでそういうアンケートの内容とか、はい、その顧客満足度指標を見て、はい、結果その手前ってやっぱ ES なんですよね。従業員のモチベーションが高ければお客様に対しての CS も良くなるし、で CS が良ければ従業員の満足度も良くなるし、これをこうぐるぐる回ってるわけですよ。なるほど。だから従業員のその満足度は短期的なもので言うならばお客様のその満足度に直結するんで、はい、ここはやっぱ最低限このぐらいの水準を保たなきゃいけないとか。なのでそういうところを改善しようとするとかっていう話とか、はい、お客様の満足度が高くなれば、はい、褒められたりとか評価されたりとかそういうことも出てくるので、はい、そういう活動を推進したりとか、はいはい、そういうのをどっちからやるかとかっていうのはなるほど。これ当たり前の話ですけど、全てにおいて、あくまでも結果は結果なんで、結果の手前は行動じゃないですか。はい、だから行動を正していくっていうことなんで、何をやるかって言ったら、現状を可視化する、はい、日報をちゃんと書かせ始めたりとか、ちゃんと適当になってたものをちゃんとさせたりとか、はい、その日報をもとに現状を可視化して分析をしてちゃんと改善をしてその行動管理をしていく、正しいルーティンに戻していくみたいな、はいはい、基本的には全部そういうことですけど、なるほど。確かにそうですね。ありがとうございます。今おっしゃっていただいたその兆し、兆候みたいな3つの部分挙げていただいたかと思うんですけども、なんか最初に着目するべき視点というかっていうのは何かあったりしますか？僕はもう明確に、はい、やっぱ綺麗か汚いかですよ。なんかゴミ一つでもしてたらってわけじゃないんですけど、はいはい、例えば僕らなんかで言うと忙しいと、はい、やっぱりちょっと片付けが月末忙しくて、いろいろこう物も増えて、はい、ちょっと汚く見えたりもするんですけど、例えばそれは物が多いか少ないかとかではなくて、はい、置くべきところに物が置かれてるかとか、分別がちゃんとできてるかとか、はい、
そういうことだったりとか、これはある意味目にも見えるじゃないですか。はいはい。汚いか汚くないか。割と分かりやすいんで、例えば拠点ごとにカメラもついてますけど、カメラ見て汚いなと思ったら数字を見始めて、なるほど。勤怠確認してとか、アンケート見てとか、なるほど、ちょっと行ってみて、ああ、こんな感じね。挨拶こんな感じね。みたいな。一人一人の従業員の言動とか行動を見てみて、身だしなみとかを見て、なるほどね。なるほどですね。僕が前勤めてた会社とか、スタートアップの会社だったんですけど、むちゃむちゃ汚いんですよ。やっぱり会社も出来たてだったし、人の入れ替わりも激しい会社だったんで、まあ、業績的にはずっとこう右肩上がりだったんですね。そういう会社もまああるじゃないですか。その業界とか商材によっては。そこもやっぱりでも、基本的にはもう律するべきなんですかね。掃除っていう美化っていう部分に関しては。僕の考え方がしたらやっぱり是正するべきだと思います。結局それってうちでも正直に言うと、そんなに綺麗好きでもないし、整理整頓が苦手なやつがいて、それでも成果出す人いるんですけど、そういう人の特徴は、それを有り余るぐらいプラスを出してるだけなんで、逆に僕からするとそのマイナス削ったらめっちゃお前利益出るやん。なるほど。そう思うことがいっぱいありますよね。だからやっぱりそのプラスが勢いが強いと、当然そのマイナスを回収して、業績伸びるんですけど、でも気づくとマイナスを削ったらもっと利益出るやんということがほとんどで、なるほど。あとはやっぱりその小さいうちはまだそんなに影響力が少ないというか、余波が少ないんですけど、大きくなってくるとやっぱほころびとしては出てくるんですよね。例えばじゃあ仮に1万人工場で働く人がいて、1人が毎日10分時間無駄したら、要は全員で10万分時間無駄にしてるわけじゃないですか。確かに。これってとってもロスですよね。仮に10人だったら100分だから、多分気づかずに終わるんですよ。1人10分の100分だったら。なるほど。みたいな感じだと思うんですよ、ね。先ほども言いましたけど、やっぱりこう整理整頓ができてないっていうことは、仕事も整理整頓できてないわけですよ。スタートアップとかベンチャーとかあれある話は社長の性格にもよりますけど、業種にもよりますけど、結構小ミスが多いですよね。小ミス。小さいミスが結構多いですよね。誤字脱字とか。うちもありますけど、細かいこと言うと誤字脱字もそうだし、物がなくなったとか、あれどこだっけみたいな会話とか、メールを送るのも抜けてたとか、確認がおろそかになっちゃったとか、そういうお店結構いっぱいありますよね。なるほどですね。とあるベンチャーの経営者、結構会社を大きくされた方がね、それこそ何やったらいいんだろうなってことで、綺麗にしたらええねんって先輩経営者から言われて、とにかくひたすら店を掃除してたと。そしたら勝手に会社大きくなっていったみたいな。これちょっと大げさな表し方だと思うんですけど、でも本質はそうだと思うんですよ。掃除することで整理整頓できて無駄がなくなるし、逆に気づけるようになるんですよ、いっぱいに。なるほど。逆に掃除ができないとか汚いってことは気づけなくなるんですよ。確かに。会社単位じゃなくても個人単位でもそうですね。もうそうだと思いますよ。だって絶対に間違えちゃいけない仕事、あったとして、すげえ整理整頓できてる綺麗な人と、めちゃめちゃ机が汚くて、髪ボサボサな人とどっちお願いしますみたいな。それだけ聞いたら絶対前者じゃないですか。そういうところでもチャンスが降りかかってくる、降りかかってこないとかって変わっちゃいますし。なるほど。それこそ来客があった時に、この会社汚いなと思われたら、仕事もらえないかもしれないです、正直。そうですよね。偉大な経営者であればあるほど、そういうとこ見てるなっていうのをすごい気づきますよね。成功してる会社とか、例えばうちの業界もそうですけど、分析していくと、トップの会社はめちゃめちゃ綺麗にしてますよね。めっちゃうるさいですよね、そういうところ。細かく言うといいか悪いかとかはちょっとありますけど、でもとにかく綺麗ですよ、やっぱり。あと一つおまけで言うと、綺麗汚いで言うと、これ言うと僕らのプレッシャーが増しますけど、トイレ。トイレが汚いとこ嫌ですね。うまい飯屋とかでも、まずトイレ見ろって。言いますよね。本当そうだと思いますよ。なるほどね。なんでなんですかね、トイレって。一つは物理的な問題もありますけど、やっぱりでも心理的な問題は大きいですよね。食品を扱っている衛生上をちゃんとしていけないきゃいけない飲食店で、店が汚いとか、トイレが汚いって、これ作ってる場所大丈夫ってなるじゃないですか。ありますね。
本当にお客様にホスピタリティがあるんだったら、うちも会社でよく言いますよ。本当にお客様のことを喜ばせようとか大事にしようと思ってるんだったら、トラックもきれいにするし、備品もきれいに使うし、やりますよねと。僕だったらやりますと。だって汚いトラックで行ったら、こんな汚いトラックでこんな荷物のせんのかって思われたら、もうその瞬間、お客満足度が上がるとかってないですし、確かに。お客様の荷物を梱包するのに、汚い毛布とか使ってたら、えってなるじゃないですか。笑顔でニコニコしてすごくいい接客してるのに、それだけでダメだって書かれちゃうかもしれないし、お客様の心を害してるわけですよ。っていう人もいるよねっていう心遣いもできないんですよねみたいな話にもなるわけですよ。なるほど。いやーでもこうやって深掘っていくとやっぱむちゃむちゃ大事ですね。この3点は。ありがとうございます。組織とかチームが崩壊する予兆というところで、理科の乱れはチームの乱れ、勤怠の乱れもチームの乱れ、挨拶の乱れもチームの乱れということで、やっぱり基本的なことですけど、やっぱりしっかりやっていくことでちゃんと業績に結びついていくものだと思います。はい、ありがとうございます。この動画が気に入ったら、ぜひいいねやコメントをお願いいたします。皆様からいただくいいねやコメントは見ていて大変励みになります。ありがとうございました。